すみません。了解しました。踏切下げます。シーフしようどうぞ。まで入って、8番止まった方を見てみたいんですけど、だからまあ見えませんけど、停車目標もなくどうやって止めるんだろう多分結構必死までやるのかわかんないですけど、いや、あの辺の技を見てみたいなって思うんですけど、あれ、まあそれは見えないよね、なんかから。7秒だから順番に来ますよね。
後ろができっちゃったらスピード上げますからね。16両の時は16両できるまではスピード出さないんですけど、もう7両出ちゃえば、もうそこに来た時も速いですよね。って言ってます。いつもの16両とは違います。そうですね、5点に計測までつかない。はい。計測までつかない。気をつけてください。踏切下げます。終わります。優勝
開けてる感じですね。あ、それでも開けてます、ここから見ると。そんな感じしますね。1両弱ぐらいは開いてるかな。本当にきっちりきっちりまではいけない気がする。違うんですよね。向こうの T5 がどこまで奥へ積んどるか次第ですけど。まあ、そうですね。ここから見たら圧縮効果ね、やっぱ近く見えちゃいますもんね。で基本的に16両分あるはずなんで、まあそうですね、14。7の5、7、8も、あ、でもそう、8あれだったか、最大高があったか。